じゃあもう普通に行っちゃって大丈夫ですか、うん、そうですね普通に、はい、ということで今回シネガッチャーのメンバーで集まったんですけども、まあ行っちゃいます、全部行っちゃいます、時間が余ったんでフリートーク、イエーイ。何話すのじゃあ。これがいいのよ、何を話すのもフリートークなんだけど、いろいろ聞きたいこともあるんだよ、うんうん、あるんだけど、シネガッチャって基本的にちょっと真面目というか、うん、いいんですよ真面目で、うん、なんですけど映画の話だけ、君の口から真面目と出るのいいでしょ、いいでしょ、口から真面目突っ込んでるともう全然進まないんですよそうねでもね、やはりみんなのその岩木さんの好きな映画だとか、うん、見切れに関しては多分入ってからまだ何が好きなの？そうだね、まあ、全然知らないよね、っていうかなんであの人毎回いるのぐらい最近やたらとっていう感じ、それも紹介もね兼ねてたけどまあ岩木さんといえばどういう映画を見ます？俺といえば、あ、そうですね、うんうん、割と結構人間のドラマ系とかがですね、あ、好きかな、ヒューマン系、結構ね裁判の映画好きだったりするな、裁判、裁判、うん、例えば、シリアスなやつだ、じゃ あ確かにシリアスな、なんだろうね、裁判の映画にはつまんないのはないんじゃないかぐらいな思うんだね。あー、確かに。でも裁判の映画って一回も見たことない。あ、そうなの？あ、いや、一個あります。幽霊、うん、西田さんが出てる。西田さん？西田さんがお化け、わかった？三谷幸喜さん。あ、そう、三谷さんの。うんうん、あれでも裁判ものって言っていいのかな？裁判じゃないよね。じゃないよね。まあ、一応裁判は。裁判のシーンはありますね。テーマとしては裁判ですもんね。うん、なんならね。うん、え、なんですか裁判の映画？キューティーブロンドとか、まあ、恋愛好きだからどうしてもそっち系恋愛好きなの？そうなんですこう見えてもそれも聞きたいな、えキューティーブロンドってそうですよね、一応なんか裁判の、あ、そうだったっけ、ちょっとキューティーブロンドがまだ眉間なんで、あ、おーおーおー、うん、逆に言ったらでもそれぐらい裁判をテーマにしたものも多いってことですね、うん、いや多いですねやっぱり、うんうんうん、逆転裁判とか、うん、ああなってるね、成宮君、うん、あ、成宮君はちょっと危ないのか、ありますねあ、うん、ね、うん、フリートークは意外とね、バナナマンの設楽さんの、うん、なんだっけ、ここは3年でどうでしょうかみたいな感じのやつ、何それ何それ何それ、裁判長、ここは懲役最年3年でどうでしょうか、はいはいはい、っていう、うん、タイトルみたいな、何それ、ありましたね、おおすごいそういうのが岩木さんはじゃあ好き、そうですね、うん、まあまあ、洋画とかだったらやっぱり、うん、そうですね、裁判もの、まあ、結構たくさんあるんですけど、ね、はいはい、中でも私これおすすめだよっていうのは視聴者さん、ちょっと渋いとこでは氷結っていう映画が、あー、コールニューマン主演の映画なんですけども、結構前ですよね、結構前の映画ですね、どれぐらい前、80年代くらいの映画です、そうだよ、私学生だったもん、そんな前、うん、80年って、まあ、多分今頃ね出てるんでしょうね、このまた下にね1900何年氷結ってすごい真面目なシリアスな、へえ、あ、じゃあちょっとさっきのと違う笑い的な感じじゃなくて、うんうん、シリアスな、シリアスな、はあ、それが一番おすすめの理由というのは、理由、うん、そうですね、まあやっぱりね、結構ポール・ニューマンがもう初老という年齢なんで、はいはいはい、そこで、まあ、初老のちょっとしょうもない弁護士なんですね、うんうん、はい、そのしょうもない、まあ、弁護士がですね、はい、あと、まあ、ちょっとこう再生していくっていう感じなんですけども、うん、この映画と違って裁判の映画というよりは、裁判はもちろんあるんですけども、うん、がっつり裁判というよりはちょっとこう年齢のいった男と女のですね、物語っていった方が実はしっくりくるんじゃないかなっていう感じですね、ヒューマンものみたいな、ヒューマンものみたいな、うん、あ、素晴らしい、でね、ちょっとまあこの氷結というところで興味深いのはですね、はい、このポール・ニューマン演じるですね、うん、弁護士というのはですね、あれなんですね、結構もう自分からえげつない売り込みをする弁護士なんですね、あ、っていう意外、そうなんですね、その日本だとちょっと考えられない感覚なんですね、うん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 、日本ってのは弁護士の数が少ないんで、あ、はいはいはい、でもアメリカって弁護士の数が多すぎるんで、うんうん、で多すぎて何をするかといったらですね、まあ、病気にあった人とか事故にあった人とかですね、うん、はい、葬式とかですね、うん、そういうとこに行ってですね、営業裁判起こしませんかって営業をやるんですね、はい、すごい、これなんかのアンビュランスチェイサーって呼ばれてるみたいなんですけども、アンビュランスは救急車ですね、はいはいはい、チェイサーをかける人っていう、救急車をかけて営業する、へ、うん、え、実際にあることなんですよね、多分実際に、へ、アメリカにもそういう弁護士が、ね、いるそうなんです、フリーなんですか、
そういう人たちはフリーのその弁護士多いもんね、海外では。あ、そうだね、絶対ですかね。そうだね、あのとにかくあの、まあ、フリーというか、うん、個人営業やってるような弁護士から、うん、まあ、企業で、まあ、もう大きい、まあ、企業というかですね、うんうんうん、もう弁護士事務所構えてるところからもうピンから切りまでありますから、はあ、うん、そうですね、うん、フリーというかかなりちょっと弁護士の中でも個人に近い感じでやってる。へえ、うん、アリーマイラブとか、アリーマイラブ海外ドラマで、あ、ありますね、アリーマイラブ法律事務所を、ね、舞台にしてますよね、うん、待ってすごい。アリーマイラブの法律事務所はですね、あれは大手法律事務所なんです、うんうん、あれは結構もうピンいい方の法律事務所ですね、うん、じゃあほっといても仕事がどんどん来る、うん、そうですね、うん、あのもう結構一流どころの仕事ができる弁護士っていう設定ですね、うん、はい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 。よしさん、じゃあおすすめはちょっと氷結だとか、うん、まあ、見てほしいっていう。そうですね、まあ、アンビュランスチェイサーというのがつながりにいくか、レインメーカーですね、そういう映画なんです。レインメーカー、あのマットデーモンが、あ、え、あ、ってことは結構最近系ですね、最近の、うんうんうん、マットデーモンが割とまあでも若い頃の、でも裁判ものなんですね。裁判もので、でもこれなしですか、じゃあ、うん、マットデーモンでないですね、すごい裁判で戦うんですあ、うまいこと、アクションのイメージ、そう、アクションのイメージがどうしても、うん、でもあの人結構制作とかね、脚本とかもやって、うん、するんだ。結構そう知的なアクションだけじゃないよ、うん、ちょっとだから今ね、多分ね見てる人は、うん、この人ただものじゃないって今なってますよねミキネーのね、なんでよ実はあのミキネーね、前回あのオンエアの結構前のオンエアだけど以降にね、我々だけちょっと飲み会行ったんですよね。あ、そう、はい、あの岩木さんがちょっとみんなで集まったから、うん、ちょっとね、連れてくってやるよって感じで連れてってくれて、そうだよ、そのこと言ってないけどでもあの時は本当そこまでしたそのこと言ってないけど俺も誘われたんですけどで、あのね、僕帰ろうと思ったら、いや、病み上がりなんだからって言ってご馳走してくださったんですけど、帰り道ね、どういう意味やろうなって思ってそれはちょっと もう何回も言って、何回もでも本当にあの人はありがとうございました。みんな結局ご馳走になってそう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 そこは強調してくださいそうそうそう、シネガチファミリーになるとね、こんないいことがあるぞっつってね、ね、募集してるそうそうそう。でもですね、あのその時にちょっとミキさんと一緒にやりたいなっていう話をね、みんなでちょっとメンバーで岩木さんに、まあ、直談判してみたら、岩木さんもおいいんじゃないかって言ってくれて、シネガチファミリーでこれからファミリーになりました。そう、グループというかね、そうそうそう、一緒にちょっと出てくれることも多々あるんで、ただ、うん、どんな映画が得意なのかは視聴者さんも分かんないと思うんです。うん、そう、ミキネー、そうね、そう、結構頭が、私でも脚本はもともとラブコメをずっと書いてて、ラブコメ、うん、ラブコメか、まあ、コントのネタかみたいな、だからまあ笑い系か恋愛系かみたいな。へえ、好きなのはまあホラーも好きだからそれも入ってるけど、うんうん、割とそっちは強いかな。だってあれじゃん、だってあの清姫じゃん、清姫、おどろおどろしいこと書いてるじゃん、あやかし話ね。そうそうそう、それはあやかし話だからまあね、あれでラブコメやっちゃったよねそうそうそう、でも一応恋愛ものじゃん、やっぱりそうだね、あれもそうだね。で、3期でも、うん、女郎雲があるけど、あ、そうかそうか、それもやっぱり恋愛もので、やっぱり恋愛を絡めたいんですよ、私。ルーツなんだね。そう、恋愛体質だからどうしても絡めたいんですよじゃ逆にその恋愛系とかラブコメで私の一押しはある、うん、うんとね、ラブアクチュアリー、うん、あ、聞いたことある。なんかクリスマスの話で、まあ、うん、いろんなカップルとか、まあ、家族とかの話がところどころ交差してるの、うん、あ、群像劇？そうそうそう、私もそういう構成でよく書くから、うん、すごくなんかこうダブるところがあって、うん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 、でちょっと笑いもあるし、まあキュンとする部分もあるし、うんうん、で特に好きなのがその2人が結婚しましたってなって、はいはい、その男の人の親友の男の人が、うん、どうも女の人を毛嫌いしてるみたいで祝ってくれない、はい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 、で女の人はやっぱり彼の親友だから仲良くなりたいって一生懸命仲良くなろうとして、うんうんうん、彼のところに訪ねに行くわけ、うん、あの結婚式の模様をカメラに収めてくれたのがその親友だから、はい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 、ちょっと私見たいんだみたいに言って、うん、訪ねてくの、うん、で一生懸命こう仲良くしようとするんだけど、親友はなんか、いや見せない見せないみたいな、うん、お前帰れよみたいな冷たい感じで、うん、でも最終的にそれを見ちゃうと、え、実はすごくもう泣ける、私号泣だったの。なになになに、逆に怖い、それ泣きそう、怖くない怖くない、だってさ、違う、だってさあのあれと恋空とかもそんな感じだもんね、あ、うん、ちょっと近い感じなんじゃない？まあそうね、そういう路線でしょ。
ちょっとでもそのちょっと大どんでん返しがあるのね、この話には、うん、その親友がなぜそういう冷たく毛嫌ってたのかがあって、うん、それがすごく泣けるというか、うん、そのお話の集結がすごく、それだけがねちょっとね、なんか他のはみんなハッピーで終わるんだけど、うん、それはちょっと本当に切ない感じで終わるの、うん、バックエンドなの一応。そうだね、まあ人によってはというか、見方によるか、見方によっては、うん、ただ切ない、とにかく切ない、私号泣。ああ、え、最近それって結構前かな。ああ、うん、でもうこの告白の、うん、告白を最後誰かがするんですよ、うんうんうん、その告白の仕方をみんなぜひ真似てください。へえ、絶対いいと思う。男の子でも全然いける、見れる、うん、いけるいける、いけると思う。海外だよね。そうそう、海外のやつで、まあ有名な人もいれば、うん、そうじゃない人も入ってる群像劇で、とっても優しい気持ちになる。ちょっと恋したくなると思う。岩城さんいます、うん、そういうラブコメとか、うん、それこそ今ラブアクチュアリって見たことあります？ラブアクチュアリ見たことないですけど、うんうんうん、まあ、もちろんラブコメもそうですね、います熱心にはなではないですけど、はいはいはい、まあ見るっちゃ見ますね。別にラブコメを下げるってことはないです、はい、うん、なんか面白そうだなと思ったらもちろん見ますね、うん、例えばおすすめまでいかないですけど、俺こういうの見たなっていうのあります、うん、例えば見てこれが面白かったのはですね、うん、あれだってね、あの結構前の映画で、はい、ジュリア・ロバーツとキャメロン・ディアスが共演してるやつ、うん、はい、なんだったっけ、なんだったっけ、なんとかウェディングとかいうやつ、うん、あジュリア・ロバーツとキャメロン・ディアスが共演してるやつなんですよ。あの三角関係みたいなね、それ CM やってましたね最近、結構そういうの最近、タイトル分かんない。そんな最近じゃないよ。嘘、結構前だよ。嘘、結構前だよ。じゃあまた適当言ったわ。そうそう、タイトル忘れちゃったんだけど、ね、そう、だからどっちに感情移入するかっていう、うん、はいはいはい、人は、そうだね。そう、ジュリア・ロバーツが元カノじゃんねんね。で、キャメロン・ディアスが新しい恋人で、はい、で、なんかもうあのジュリア・ロバーツの、うん、あの昔の彼氏とキャメロン・ディアスが結婚するみたいなことになりそうだけど、ジュリア・ロバーツがいやちょっとやっぱり、ま、なんか未練が残ってきて取り返そうとか、なんかそういう映画だったんですね。ああ、はいはい、どっちの気持ちも分かる感じ、分かるんだろうね。まず岩城さん、これ、うん、うちって女の子の方が多いでしょ、うん、今多くなりましたね。そうですね、岩城さんと何なら出てる側で言ったら僕だけですから、男の子。確かにそうですよ。岩城さんはね、あの普段式でいるから、うんうん、だから女の方がすごい多いんです。なのに多分ね、ラブコメはね一回も話したことない。だってですよ、ね、コバちゃんとか全然興味なさそうじゃん。そうですよね。ねえ、コバさんとかなんか、うん、あれね、頭の中はおじさんだよね。そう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 、親父ですよね。だってちょっと恋愛とかの話聞いてると、あでもなんとかね、でもね、あの俳優さんねかっこいいんだけど、やっぱかっこいいのは戦ってるんだよねっつって少しでバクションに戻ってくるんですよね。そこは私が担うから。お願いね。あのバタフライエフェクト見ました？あ、見た見た。 あれもちょっとラブ、うん、コメーバではないけど、あれもラブってラブ、そうですよね。まあそうだね、うん、あのエンドって、うん、これ言っちゃいけないですかね、あれ2までだっけ、ね、あれ3まで、3までだ、本当に4まで歩くさいんだけど、あ、そうなんだ、監督も3までしか見てない、僕も3まで、うん、あれ1だけさ、エンドがいっぱいあった、まあ、どれとは言えないんですけど3種類ぐらいあったの、うん、知ってる、うん、あ、そうなんだ。そう、まあうまく、どれもうまくいかないです、うん、ただな、そ のこれ言っていいのかな、まあ、でも前の映画って言っていいですよね、だから、まあ言ってもいい。僕、一番人気がないストーカーエンドってのがあるんですよ、うん、もうその、もう分かんない、まあ、覚えてない。なんかその女の子ともどうやってもうまくいかないから、うん、もうそもそも出会わないで、うん、一生追いかけてストーカーしようっていう、あ、ただ僕それに愛を感じちゃって、うん、で、って言ったらもうみんながお前は異常者だって言うんですけど、うん、ちゃんと見てほしいの。もうだってねえ、ミキ姉ともし例えば付き合ってて、何してももうミキ姉か僕か誰か、岩城さんとか誰かが不幸になっちゃうんだったら、もうストーカーでいいかなみたいにならない、なんかそんな、どういうこと、それも愛だなみたいな。でも私ストーカーがすごい好きっていうのをいつか言ってた。嘘、俺同じなのそれ。そうそうそう、同じでしょ。まあ、全くストーカーみたいなってことで、これストーカーエンドって名前なんです。あ、そう、一応ストーカー、そうなんです。実際にエンディングが3パターン DVD に入ってて、うん、そのうちの一つがストーカーエンド、そういうタイトルつけちゃって、そういうタイトルになってるんですよ。じゃあ私はね、なんかそのミザリーっていうのがあって、うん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 、ミザリーは
究極の愛じゃんっていう話して、まあね、だから私にとってはあれは恋愛ものなんだよねみたいな、だからストーカーするぐらい愛してるわけでしょみたいな。ミザリーもまた特殊だもんね。だからちょっと それはわかる。ああ、そうだよね。それとは違う？いや、うん、いやいや、合ってると思う、合ってると思う。結局あの体勢が、体勢っていうの、特性が違うだけで、うん、基本的にはやっぱね、異常な愛って結局純愛かなって思うんだよね。であるよね。なんか人が見て気持ち悪く描けば気持ち悪いけど、うん、だからストーカーとかをすごく綺麗に描ける映画を撮ってほしい、岩木さんに。お願いします。お願いします。そのね、ちょっとね、見切れてね、変なオーラがあるのよ。なんかね、女優としてっていうよりも、なんかオーラがある。なんかね、なんか不思議な人だなっていつも思う。秘書っぽいみたいな。秘書っぽいもあるけど、うん、どういう経験してきたんだろうっていう、ないたまに、そういう人。うん、ありますよね。確かに。なんか、芸能の人って芸能のオーラがあるじゃないですか。うん、なんかちょっと近寄りづらいじゃないけど、見切れは近寄りづらいはまたちょっと違う。どういうこと？どっちにしても近寄りづらいよ。なんかさ、どういう経験してきたのこの人っていうのを思うことがある。元の中でちょいちょい話してきます。へ、ね、岩木さんがだからなんかやるときはいいかもしんないね。いいね。うん、逆に恋愛ものをぜひ。あ、恋愛もの、うん、恋愛もの、岩木さん恋愛もの、うん、ちょっとエロい感じも入れていただけると、うん、大好きな私が恋愛大好物です。マジですか。岩木さんの映画でエロいもののイメージがもう全然ないもんな。あ、そうですね、私そんなエロいもの撮ったことないんで。でも岩木さん撮った映画、ポロンチョしてますよね。うん、あ、あれ ね、あれがマックスだから。嘘でしょ。ちょっとあれがマックスで。でも出てないエロさってあるから。ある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 。それはそれもね、うん、いいんだよ、それは。藤子ちゃんだよね、出てないエロさはね。うん、どうだろう、そういうことじゃないんだよな。ちょっと子供すぎた。え、あー、岩木さん、だってあれお尻映ってませんでしたっけ。映ってないよ。あ、じゃあこっちだけだ。あれ、おっぱいも見えなかったよ。え、見えてませんでしょ。あ、いや、あの、見えないようには撮っててました。あ、そうなんでしたっけ、うん、僕じゃあ完全にもう想像したの、イマジネーションで勝手になんか作ったのかもしれない。うん、もうあの子可愛いなと思っちゃって。おっぱい見えてからあの子可愛いなと思っちゃって。現場では見えた気になってるんだ。あ、そうか、うん、すごい。そりゃそうですよ ね、現場だと結構ね、もう見られてるとか気にしないから。そうだよね、うん、あ、昔岩木さんあれやらなかったですか、ミキネが入る前に。本当に昔なんか脱げるイエスはもうやりませんでしたっけ。やりましたよね、うん、ミキネに聞いてないから聞いていい。もう分かってますよね。え、いける。もう全然脱いじゃう。え、全然脱げる。マジで全然。あ、そう。あれ、僕はいけるって当時言ってたのかな。言ってて、その後に実際その仕事が見てか分かんないけど、来て脱ぐ仕事が、うん、で、脱いだ脱いだもん。そう、そうそうそう。じゃあもう脱げる、脱げる人だね。うん、ミキネいける。でもさ、うん、もうそういうシーンになるとさ、はい、この角度でとかさ、はい、こうでとかだから、うん、そんななんかさ、うん、エロい感じとかならないよね。もう確かに、すごく、え、この角度、この角度みたいな、はい、ここで止まってて、みたいな。おむせさんあたりは見てるよ。ちょっと見てるんだね、うん、やっぱ、見てんのか。そうそうそう、ちょっとブーム持ちながらこうやってやってんじゃないの、ちょっと。岩木さんでもどうなんですよ、女の子が、うん、その、例えばほら、まあ岩木さんが例えばじゃサポートで入ってたとして、うん、ポロンってなったら、うん、やっぱ見ます。あ、現場に行ってことですか。うん、現場にいて、サポート。そうですね。あの、やっぱりそれは、重要度っていうか、自分、どのくらい責任ある仕事してるかによるんで。まあ、じゃあ、本当にお手伝い的な感じで。まあ、助監さんで行きましょうか。うん、その、セカンドぐらいの。うん、あ、だってまだ見る余裕がある。余裕ありますから。うん、まだ見る余裕があると思う。監督だったらもう、そういうことじゃなく。そうだよね。絵として。そうだよね。ないね。俺もまあ、見てもらって共演の脱ぐシーン、そうですね、ひたすら考えたのが終電の時間ばっかり考えた。ああ、夜暗かったですもんね、シーン自体もね。終電の時間に間に合わせないとってみんな帰れねえしなっていう、それを思いながらこうやって進めてった。あ、うん、そういうシーンの時に相手の女優さんになんかその気持ちとかどうだったんですか。これね、僕ね、みんなに言われるの、その男特有じゃん、大体ほら女の人の裸、あっちも裸だから、うん、見ると大体ほら反応しちゃうじゃん、うん、一切。あ、そうなんだ。そう、よくね、AV 男優さんとかも ね、 ね、意外とこう見られてると思う、そうそうそう、立たなくてみたいな、うん、やっぱね、そう、緊張のすごくて吐きそうだった。
へー。そうだし、もう全くおっぱい見ててもエロい気持ちもなかったし。でもそういうシーンをやるってことはこの恋愛関係の役なわけだよね、うん、あ、そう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 。で、なんかこう気持ちとか入らない、そういうシーンをしたことによって。これ言うとマイナスかもしれないけど、うん、僕あ、もうミキには知ってるか、もう、ね、恋愛の演技がクソほど下手でそう、本当に有名ぐらい、はあ、そう、それこそあやかしでも芝居が下手、うまいは置いといて、こう実際によくね、こう役者さん、うん、女優さんなんかは相手に本当に惚れちゃうとか、うん、よく言うじゃん、そういうの、うん、じゃあ男の人はどうなんだろうみたいな。いや、やっぱ好きになる人は多いみたいだよ。あ、うん、で僕はもうそうなると距離を置いちゃう。あ、逆に逆に。え、それはなんで、なんでなんだろう、恥ずかしくなっちゃうんでね。ああ、そういう意味でね。だからもう緊張しちゃって、手つないでみてとか言うともこう硬くなるみたいな。どうてかだからね、一回でも恋愛で僕呼んでくれた人は二度と呼ばない。ああ、そうなんだ。あいつは使い物なんだよっつって。ああ、ミキでどう恋愛。まあ私も割とこう、もうじゃないか、仕事として淡々とするから。好きにならない。別にそういう性的なシーンじゃなくても、うん、恋愛の相手役に、うん、そのなんか気持ちが移るとか全くないんだけど。うんうんうん。で、全然大丈夫なんだけど。先に2人でご飯行ったりとかしないの？まあ、そういうなんかディスカッションとしてはあるけど、あと、もともとその役者さんと相性が合わないと、その役者さんと距離を縮めないとこれうまくいかないなっていうので距離を縮めるっていうのはあるけど、なんか役が恋愛の役だから好きになるとかは本当ない。それドライな。逆にこれからかもしれないね、我々。我々ね、これからね、あなたとりあえず慣れた方がいいですやめてやめてやめて、僕は岩木さんが全部カットしてくれてると思ってるからえ、でも岩木さんが経験してないとそういう脚も書けないってことですかね。それともやっぱ経験しなくても書けるもんですか、恋愛のものって。あ、でも私経験したものじゃないと全部書いてるのって。やっぱそうなんだ。うん、でもそれは作家さんによると思うんだけど。ああ、まあそうか。あ、そうですね、うん、あ、恋愛とかだったら経験したものがやっぱりベースになってるかもしれません。あ、経験をすぐにそのままじゃなくて、うん、それを元にちょっと誇張してみたり。そうですよ。ああ、はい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 、わかるわかる、うん、え、逆に恋愛系描きたいと思ったらやっぱミキネとか使ってどうしてみたいとかないですか。どういう子にしたい。ああ。どうですか、ね、監督。私やっぱり僕だとちょっともう屈折した感じ確かにどんな感じになるの。なんか一回ね、狂恋見てほしいあの、やっぱ屈折してる感じがする、うん、ねえ、そうですね。なんか誰一人として幸せな人はいなかったんじゃないかなって思う、あれね。そうなんだ、うん、僕は結構あの作品大好きで、あの、別にもう本当なんか、今お世話になってるから言うわけじゃなく、うんうん、あのね、日本の匂いがしない映画だった。へー。でも狂恋みたいな人は絶対いると思うっていうか、あ、そう、日本人にいるはずなんだけど、うん、日本の監督でああいうのを撮る人ってめっちゃ少ないと思ってるんですよ、うん、そうそう。面白そう。結構ね、面白いと思う。へー。結構とかいうか面白かった。うん、私逆になんかコバちゃんみたいに恋愛全然なんですみたいな人に思いっきり恋愛する役とかを、それ面白い、やってもらいたい。どんな風に演じるのかとか、面白い、ちょっと色っぽい役とか、うん、逆にそれ見たい。役として本当にやらないのかなとちょっと僕は心配なんですけどでもできないんじゃないですか。逆にできないんじゃないのかな、引き出しがないから。そう、引き出しがないから。いや、そこはもうその女優としてのプライドでどっちが勝つんだろうね、女優魂か。てか逆にそのために撮影までに何とかしてくれるちょっと経験してこようみたいな。経験しないとできないからって。やだな、あやるちゃん急になんかねリッチ感が出るというかあ、そう。でもまあ今度からちょっとね、こういうフリートーク会もちょっと設けたくないです。あ、いいかもしれないね、うん、ちょっとリラックスムードでできて、まあ実際このオンエアになった時にコメントとかにあのちょっと評価がね、いいねとかついてたり、ちょっとまた見たいなとか、こういう話やってほしかったなとかがコメントあれば、僕らもまだやろうと思ってるんで、ぜひまた次回もね、そうですね、見てください、はい、ということでありがとうございました。バイバイ。